勝するなという方が無理でしょう。そしてクセモノの翠富士、さあ軍配返りました。ついていく、さあ出ていく翠富士だ。飛んだ霧馬山、危ないところでしたが初日白星出たんですよ。で右からのいなしというか右から引っ張り込んでるんで、ね、左が入ってるんですよ。翠富士は右入れたかったんですよ、得意の。遠藤は昨日若元春に敗れてのスタートです。先に両手をついた霧馬山、スキー線から少し離れているのは遠藤、低く両者頭からぶつかっていきました。少し後ろを取られるようになって早い決着でした。霧馬山勝って連勝、予想も出てきてるのかなと思いますね、この張り手ですね。そうですね、何か遠藤の背中が向け見えるようなね。霧馬山阿炎、さあついていく阿炎ですが、霧馬山が前に出ていく、おっと残った、もう出ていきましたけどね、結局ね、あうまく動いた、残しました錦富士、なお前に出ていく霧馬山、土俵際軍配、右の手がすっぽ抜けてしまったんですよね。白星が惜しい、大関取りを目指す霧馬山、連敗は避けたい。あ、変化があった、残した錦富士、ちょっと消極的、右の上手左四つ、中に入った霧馬山、乗り出し叩き込み、霧馬山の勝ち。皆さんそれを見に来てるわけですから、これあのコメントでですね、今あの、はい、霧馬その親方が先ほどおっしゃっていたずれて当たるっていうのはあるんですけども、はい、ありますよね、はい、ただ変化っていうのはですね、あからさまな変化ないですよね、はい、当たって出ていく琴ノ若、出ていく右を差して土俵際、そしては左ですね、はい、左を差しながら、うん、もう最後、前に行きました。ただ霧馬山左を差したことでですね、はい、まあ、差し込みながらうまく土俵、霧馬山一敗を守ることができるか。下から当てがって右が覗いた霧馬山、左は抱える格好になりました。右の下手を取りました。左の押っつけは翔猿です。霧馬山が、まあ、本来得意は左四つなんですが、右四つに組んで離そうとします。翔猿巻き替えに行きます。左四つになりました。上手も引いて霧馬山、こうなると万全です。最後は上手投げ、霧馬山の勝ち。いや翔猿はね、こう捕まれたくなかったでしょうね。まあこうなったらね、手を出してきました霧馬山、正代が圧力で押す、踏み止めた、乗り切り。正代の方がもうね、刺したらもうこのまま勢いでこれ行くのは分かってるわけじゃないですか、うん、初日のね横綱戦見ても、はい、もう打っていくが押し倒しました霧馬山、勝ちました。6勝2敗います、うん、まあ、見ていったので頭からいかなかったんでね、はい、まあ、ここあとは、ね、頭から、まあ、足ついていってますよね、はい、まあ、これからさあ両者の対戦は15度目の直接対決、さあ始まりました。前に出る大栄翔、あっと崩れた、大栄翔敗れて3回目、霧馬山勝って2敗を守り抜きました。なかったですね、ここまでは大栄翔のペースでした。どうですかね、霧馬山としては内容は自分ではどう分析してますかね。まあ、まあ、そこまで悪くはない。手をついて、どっちが先に点先手を取るか、捕まえに行くか若元春、足をかけに行ったのは霧馬山、ここからぐっと投げに行った、
左をこう差し込んだのが霧馬山ですね、はい、ね、それによって、若元春は決めるしかなかったんですよね、これね、ここでカイナを決めに行くわけですね、はい、抱えるしかなかったんですよね。あ、なるほど。それで、まあ、小手投げに来たところを足をかけてね、それを防いでですね、霧馬山8勝2敗前回を取りに行って左四つになりました。これ霧馬山の体勢ですが、出ていくのは霧馬山、先に上手です。踏み込んで出ながら上手を引きました。さあ、これはこうなるとちょっと平戸に勝手が悪い。意味は真っ赤に行く。しぶとい平戸海。霧馬山の上手は一枚回しです。少し伸びてきました。右をもう一度巻き替えたいのが平戸海だと思いますが、それを許したくない霧馬山。許さない。密着させました、寄り切りました。霧馬山9勝目、9勝2敗。平戸海にしてもこうしてね、いい経験ではないですか。いや、こうやって、ね、力のある力士と対戦していくことでまた次が見えてきますし、はい、中に入った霧馬山、寄り切り、勝ちました。2桁勝利ね、とは言えませんけど、うん、はい、うん、もう濃厚と言っていいんじゃないでしょうか。そうですね。いや、攻めが非常に早かった、ね、もうか、続いて、もろ手を出していきました。入った霧馬山、右四つの体勢です。あ、肩越し上手届きました。ここはすぐ切りました。出し投げ崩す。こうして動きながら攻めたい霧馬山です。しかし右の下手一本ですが、ここは北青鵬をしのいでいます。半身、霧馬山下手を切りに行きました。しかし切れない。頭をつけて、もう長い相撲は北青鵬も得意です。ただ霧馬山下手を引いて頭をつけて、体勢はまだ霧馬山です。これ頭つけてる方が結構疲れるんですよね。そうですか、はい、終始頭をつけているのは霧馬山。そこだけにいった、足を崩しにいった。ここはしのいだ。北青鵬をしのぎました。さあ霧馬山どうするか。右下手を引いています。ひねりながら左からの投げもありますが、しかし片手で残せるのも北青鵬。北青鵬右は下手です、まあ、命綱と言ってもいい右の下手。外掛け霧馬山です。11勝目。下手ってこういう体勢、左を何も使ってない時もあるんですが、差しに行きました。中に入ったはずで押していく霧馬山、右をつけです。回しは引けない照ノ富士、左探っていく。今前向き引いたか、左が覗いている霧馬山、頭をつけます。ただ霧馬山も右は攻めていない。中に行った照ノ富士は右の上手、頭をつけるのは霧馬山、左の下手を取りました。低い体勢、霧馬山頭をつけます。照ノ富士の上手は1枚少し伸びている。長い相撲になってきた。どちらが仕掛けるか。引きつけて前に出ようという横綱、横中央を戻します。かなり照ノ富士の掴んでいる霧馬山の上手が伸びています。巻き替えようというところ、それをブロックする。ただ霧馬山が出る、両手引いた横綱、もろ差し霧馬山、寄る寄り切りました。照ノ富士勝ちました。優勝ですよね、横綱ね、こんなに大きい体なんですけど、あとはね、土俵際何か打っちゃれられないようにね、お腹からね出ていくと。非常に残ります。あ、時間になりました。立ち合い。
差しに行きました。豊昇龍外掛け、中に入った取り出し、出し投げ、相手は豊昇龍がもろ差しになれますよね。一勝を挙げました豊昇龍、霧馬山に土をつけました千秋楽です。途中釣り上げる瞬間もありましたかね。ねえ